近年では太陽電池パネルなどの再生エネルギーの導入が活発に進められています。太陽電池の発電電力を電力系統に供給するためにはパワーコンディショナーが用いられます。系統は交流なので太陽電池の直流電力を交流に変換するためのインバータが用いられます。ですが一般的にはインバータが必要とする電圧は太陽電池パネルの電圧よりも高いため、インバータの前段で電圧を昇圧してやる必要があります。また電動車両ではバッテリーが電力源として用いられますが、バッテリーの電圧はモーター駆動用インバータが必要とする電圧よりも低い場合が多く、ここでもインバータの前段で昇圧してやる必要があります。ここで示した太陽電池用パワーコンディショナーや電動車両電源システムはあくまで例であり、これ以外にも昇圧を必要とするアプリケーションは多数あります。いずれも直流電圧を昇圧する、つまり高い電圧に変換してやる必要があり、そのために昇圧チョッパーと呼ばれる電力変換回路が用いられます。ということでこの動画では昇圧チョッパーの基礎について解説します。この動画の概要です。まずはじめに昇圧チョッパー回路の導出を行います。別の動画で詳しく解説をしている高圧チョッパーから昇圧チョッパーを導出する手順について述べます。次に昇圧チョッパー動作時における電流経路と動作波形、入出力電圧比とデューティーの関係など動作原理について解説します。最後にシミュレーションの実演を行います。それでは早速いきましょう。まずは昇圧チョッパー回路の導出です。別の動画で解説している高圧チョッパーから昇圧チョッパーを導出します。ここに示すのは高圧チョッパーです。左に電圧が V インの入力電源、右に電圧が V アウトの負荷抵抗と平滑コンデンサ、そして高圧チョッパー自体はスイッチとダイオードとインダクタから構成されます。その名の通り出力電圧 V アウトは入力電圧 V インよりも必ず低く電圧を下げる、つまりは電圧を高圧する回路です。そしてスイッチのオン時間の比率であるデューティー D を用いて V アウトイコール D かける V インの式で入力電圧と出力電圧の関係を表すことができます。ここで高圧チョッパーのスイッチとダイオードとインダクタから構成される回路部をこのように三端子回路に変形して考えます。この回路では左側の端子であるポート A から右側の端子のポート B を見た場合、電圧が下がるため高圧動作ということになります。しかし逆側から見ると動作も逆になります。右側の端子のポート B から左側のポート A を見ると電圧が上がるため昇圧動作ということになります。高圧チョッパーの出力端子から入力端子を見ると昇圧動作になるということなので、高圧チョッパーをこのように左右反転させ入力電源と負荷抵抗の位置を入れ替えることで昇圧チョッパーを導出することができます。ただし左右反転の過程でダイオードをスイッチに、スイッチをダイオードに置き換えます。ダイオードは単方向にのみ電流を流すことができる半導体スイッチの一種であり、電力電差の方向に応じてこのようにスイッチとダイオードを置き換えます。非常に単純な考え方ですが、このように高圧チョッパーから昇圧チョッパーを導出することができます。このような回路導出の考え方は高圧チョッパーと昇圧チョッパーの間だけでなく他の回路、例えば小高圧チョッパーにも適用できます。また絶縁型コンバーターなどにおける区形波電圧生成回路とダイオード整流回路にも適用できます。詳しくは別の動画で解説しています。概要欄にリンクを貼っておきます。次に昇圧チョッパーの動作について見ていきます。高圧チョッパーと同様、スイッチ SW を一定のスイッチング周期 TS でオンオフさせます。ここでスイッチのオン時間を T オン、オフ時間を T オフとします。一周期におけるオン時間の比率をデューティー D と定義し、このような式で与えられます。そしてデューティー D を操作することで出力電圧 V アウトを V インよりも高い範囲で任意の値に制御する、すなわち PWM 制御することができます。昇圧チョッパーはスイッチのオン期間とオフ期間、2つのモードを繰り返すことで動作します。まずはオン期間 T オンにおける動作モードです。左側は電流経路、右側は定常状態における動作波形です。動作波形は上から順にインダクタ電流 IL、 インダクタ電圧 VL、 スイッチとダイオードの電流、スイッチとダイオードの電圧です。ここではオン時のスイッチは理想的であり、抵抗値がゼロの導線とみなせるものとします。また負荷電圧は V アウトであるものとします。スイッチは短絡状態なのでスイッチの電圧 VSW はゼロになります。インダクタは入力電源とスイッチのドレインの間に接続されているため、インダクタの電圧 VL は V インとなります。これを式1と置きます。 VL イコール V インなのでインダクタの電流変化率 DIDT は L 分の V となり、 V インは正の一定値なのでインダクタ電流 IL は直線で増加することになります。またインダクタ電流が増加するためインダクタはエネルギーを蓄積することになります。スイッチがオンの状態では電流経路から分かるようにスイッチの電流 ISW とインダクタ電流 IL は等しくなります。
次はダイオードについて見ていきます。スイッチはオン状態なのでドレイン端子の電位はゼロ、つまりダイオードのアノードの端子の電位はゼロです。それに対して仮想ド側は負荷と接続されているため、ダイオードの電圧 VD は V アウトと等しくなります。ダイオードは逆バイアスがかかるため開放状態であり、ダイオードの電流 ID はゼロです。次はオフ期間 T オフの動作モードです。スイッチが開放状態になる一方、ダイオードが導通します。ここではダイオードはリソース素子であり、順方向効果電圧は無視できるものとします。ダイオードは短絡状態で導線とみなせるため、インダクタの右側の端子は負荷と接続されることになります。よってオフ期間におけるインダクタの電圧は V in マイナス V アウトになります。これを式2と置きます。昇圧チョッパーでは V アウトは V in よりも必ず高いため、インダクタの電流変化率 DI DT は負の値となり、インダクタ電流は直線で低下します。このようにインダクタは三角波状の電流波形となります。インダクタの電流は低下するため、インダクタはエネルギーを負荷に向かって放出することになります。電流経路から分かるように、インダクタ電流とダイオードの電流は等しくなります。つまり ID イコール IL となります。またダイオードは短絡状態であるため、スイッチのドレイン端子は負荷と接続されます。よってスイッチの電圧 VSW は V アウトと等しくなります。右の波形図から分かるように、スイッチとダイオードの電圧はそれぞれが非導通状態において V アウトと等しくなっています。またスイッチとダイオードの電流はそれぞれが導通状態においてインダクタ電流 IL と等しくなっていることが分かります。昇圧チョッパーの入出力電圧比を求めるために、インダクタの電圧積分を考えます。右上の図は定常状態におけるインダクタ電流を表しています。インダクタ電流 IL は一周期の中で三角波状に変化しますが、定常状態で周期前の変動はありません。ある周期においてインダクタ電流の初期値を IL0 と置くと、最終値も IL0 となります。インダクタ電流はこの式で表されるように、電圧積分にインダクタンスの逆数をかけ、初期値 IL0 を足したもので表されます。この式を整理すると、積分の項は0になります。一周期の電圧積分は0になる、つまりは定常状態において電圧時間積は0になります。先ほどのスライドのインダクタ電圧 VL でいうと、オン期間の電圧時間積はこの赤い部分、オフ期間の電圧時間積は青い部分に相当します。一周期の電圧積分が0になるということは、これらの赤い部分と青い部分の面積が等しくなるということを意味します。それに対して定常応答に至る前の過渡状態では、ある周期の電流初期値と最終値は異なり、インダクタ電流 IL は周期前に変動します。これはすなわちインダクタの電圧時間積が0にならないということを意味しています。参考に過渡応答時におけるインダクタ電流 IL と出力電圧 V アウトの様子をグラフに示します。このグラフは入力電圧 V in イコール 100V、 デューティー D が 0.5 の昇圧チョッパーの起動時における特性を表したものです。起動時は出力電圧 V アウトが低いため、オフ期間におけるインダクタ電流 IL の低下率が小さくなっており、インダクタの電流は周期前に変動していることがわかります。これは右下の図に示すように、オフ期間におけるインダクタ電流の変化率が V in マイナス V アウトに比例する、つまりは V アウトが小さいと電流変化率も小さくなるからです。それに対してオン期間の電流変化率は V アウトには依存せず、入力電圧 V in のみによって決定されるため、起動初期と定常状態においてオン期間の電流変化率には変化はありません。出力電圧 V アウトが増加し、定常状態に近づくとインダクタ電流の増減が釣り合い始めていることがわかります。定常状態の話に戻します。各モードの長さ、つまり T オンと T オフとオン期間とオフ期間の動作モード解析で得られたインダクタ電圧の式、つまりは式1と式2を先ほどの電圧時間積が0になる関係式に当てはめることで、昇圧チョッパーの入出力電圧比を求めます。具体的にはインダクタの電圧積分が0になることからこの式を得ることができます。左辺の第1項目はオン期間である T オンとオン期間におけるインダクタ電圧である V in の積です。第2項目はオフ期間 T オフとオフ期間におけるインダクタ電圧である V in マイナス V アウトの積です。そして T オンと T オフはデューティー D を用いて、それぞれ D×TS、 1-D×TS で表されます。繰り返しになりますが、インダクタ電圧の一周期の電圧積分が0になるというこの式の意味するところは、このインダクタ電圧波形でいうところの赤い部分と青い部分の面積が等しくなるということを意味しています。この式を整理すると、このように V アウトイコール 1-D 分の 1×V インの式を導き出すことができます。この式は出力電圧 V アウトはデューティー D に依存する、つまりは V アウトを PWM 制御できるということを意味しています。また D の値によらず V アウトは必
ず Vin よりも高くなる、すなわち昇圧できるということを意味しています。先ほど得られた式を入出力電圧比、つまり Vin 分の Vout に変形したものをグラフ化したものがこちらです。分母が 1-D なので、 D の値を大きくすることで分母の値は小さくなり、入出力電圧比はこのように上昇します。理論的には D の値を1に近づけていくことで昇圧比を無限大まで高めることができます。しかし実際には回路中の抵抗成分などの損失により、理論値よりも低い昇圧比しか得られません。実際の回路では全ての素子は抵抗成分を有するため損失が発生します。またスイッチではスイッチング損失が、ダイオードでは順方向電圧による導通損失が発生します。その他にも様々な損失が発生しますが、これらの損失により実際における出力電圧は理論値よりも低いものとなります。それではシミュレーションによる実演を行います。ここに2つの昇圧チョッパー回路があります。上側は理想時の回路であり、全ての素子は抵抗成分を含まないケースです。それに対して下側の回路は全ての素子が抵抗成分を有する場合です。インダクタには 0.3 オーム、スイッチには 0.1 オーム、ダイオードには 0.2 オーム、出力平滑コンデンサには 0.1 オームの抵抗をそれぞれ直列に挿入しています。いずれの回路も入力電圧は 100V であり、出力は 5A の低電流負荷としています。スイッチング周波数は 50kHz、 初期のデューティーは 0.5 としています。オシロスコープを用いてスイッチのドレイン電圧、インダクタの電流、ダイオードの電流、スイッチの電流をそれぞれ計測しています。それでは早速シミュレーションを開始します。現在デューティーが 0.5 であり、入力電圧が 100V なので、出力電圧は理論的には 200V になります。上側の理想時の回路では出力電圧はおよそ 200V となっており、理論と良い一致を示しています。それに対して下側の抵抗成分を含めた回路では出力電圧は 190V となっており、理論値よりも 10V 低い値となっています。現在デューティー 0.5 ですが、ここからデューティーを 0.8 まで上昇させていきます。入力電圧が 100V に対してデューティーが 0.8 なので、理論的に出力電圧は 500V になります。上の理想時の回路において出力電圧は 498.89V と理論値である 500V とほぼ一致していることがわかります。それに対して下側の抵抗成分を含めた回路では出力電圧は 446.9V となっており、理論値よりもおよそ 53V 低い値となっています。このように回路中の抵抗成分により実際の出力電圧は理論値よりも低い値となることがわかります。最後にこの動画の内容を簡単にまとめます。昇圧チョッパーは高圧チョッパーを左右反転させつつ、電源と負荷、スイッチとダイオードをそれぞれ入れ替えることにより導出されます。定常状態においてインダクタの電圧積分が0になることをもとに、昇圧チョッパーの入出力電圧比は 1-D 分の1と求められます。ただし実際の入出力電圧比は回路の抵抗成分により理論値よりも低いものとなります。